まあ最大の特徴がですね、360度回転する2 in 1ということですよね。で、はい。で、今これがですね、ベンチのスコアなんですけども、約まあ2500ということでですね、これ、コア i7 の 7700K よりも上です。これ、こんにちは、戸田悟です。実はですね、ASUS の ZenBook 14ですね、をレビューする動画をアップさせていただきましたが、まあ兄弟って言っていいのかな、まあ同時期に発売されたですね、もう1台の最新モデルを紹介します。同じく ASUS の VivoBook フリップ14ですね、フリップという名前がついていることからも分かるように、360度回転タイプの2 in 1です。こちらもライゼン搭載しているので、コスパが高く性能がいいわけですよね。注目ですね。ただすいません、この動画発売前に撮っているので、実勢価格がちょっとまだわからないんですね。ということで、こちらも価格はコメント欄で記載していきますので、ぜひそちらもお見逃しなく見てください。はい、それでは VivoBook 14 14ですね、フリップ14ですね、紹介していきたいと思います。ちょっと今回は開封っぽいことしませんでしたが、中これしか入ってないので手っ取り早く出しちゃいました。早速ではチェックしていきましょう。まあ最大の特徴がですね、360度回転する2 in 1ということですよね。で、早速回してみましょう。こうやってですね、まあタブレットとして使えると。まあ、タブレットモード切り替えても切り替えなくてもいいんですが、ちょっと今回は切り替えちゃいましょうか。はい。で、こういった形で、まあタブレットとして使えますと。で、さらに、こいつをですね、こういう L 字型ですね、にして、使うこともできます。例えば動画を見るときなんかはこれがいいですよね。あとですね、まあいわゆるテントモードと言われてるんですけども、こんな形にしてですね、画面回転してますけれども、もちろんこれも動画を見たり、僕これ便利だなと思うのが、外付けのキーボード持ってきて使う時ですよね。便利ですよね。で、さっきの L 字型とどっちがいいのって、どっち使ってももちろんいいんですが、このテントモードだと奥行きがあんまり取らない。で、こうやって置くと奥行き取るんですよ。まあこれは使い方次第ですけども、例えば電車の中とかで動画を見たりいろいろするときは、こういうモードが奥行き取らないので便利ですよね。もちろん自宅でも狭いところで見るときはこういうモードが便利だというふうに、この、まあ、360度ダブルヒンジっていうんですが、ここに1軸、ここに2軸という形で軸2本入っているヒンジを使うことによって360度ぐるっと回転できるというのが、この製品の最大の特徴になっています。で、ただですね、この360度回転するタイプって結構重量に来るんですよ。というのは、まずヒンジが大きくて重いというのと、それからまあ結構この辺頑丈に作らなければいけないですし、本体もですね、緩く作ってしまうと結構ですね、回転させた時にまあ影響が及ぶということで、まあ、本体が重くなりがちというのが気になるポイントです。で、かつこのモデルはですね、天板とシャーシがアルミなんですね。で、まあこちらもアルミ製で質感非常に良くて、剛性感も高いんですが、やっぱりですね、マグネシウムとか、マグネシウムリチウムイオン合金などに比べるとですね、ちょっと重量が増すんですよね。あと、まあカーボンも軽いですよね。アルミは結構重いので、ちょっと重量が気になるので、ちょっと重さを測ってみましょう。はい。で、重量を早速キッチンスケール参考値ですけども、測ってみましょう。 1566g です。実はカタログ値は 1.55kg なので、まあほぼカタログ値通りですけども、まあぶっちゃけ 1.5kg あるわけですよ。で、ディスプレイサイズは14インチですから、まあクラムシェル、いわゆる回転しないタイプであれば、あんま ZenBook 14も紹介しましたけれども、そっちは 1.25kg で、例えばですね、シンクパッドの X1 カーボンなんかは 1.1kg 台で、さらに、同じく ASUS のエキスパートブックは 800g 台、14インチですよというモデルもありまして、それらに比べるとやっぱりちょっと重いと思います。で、かつ同じ14インチの回転、360度回転式の2 in 1でもですね、シンクパッドの X1 ヨガなどはですね、 1.3kg 台、まあ後半ほぼ 1.4kg ぐらいですけど、それでもやっぱりちょっと 150g ぐらい軽いということで、このモデルの、まあ、僕が一番気になるポイントはやっぱりこの重量なんですよ。なので、とはいえですよ、これもう持ち歩き諦めちゃうのがいいかなと僕は思っています。少なくとも日本人ってやっぱり軽いパソコンが好きですし、 1.55kg 持ち歩くのはきついので、もう基本家で使う、会社で使うモデルだと、で主に家で使う製品だと思うんですけれども、基本家で使うとしてしまえばですね、まあこの重量もそんなに気にならないかなと。家の中ではもう十分持ち歩きにも向いてます。はい。では参考までにシネベンチですね、計測してみたいと思います。はい。計測、今計測中です。計測をしながら
ちょっといろいろな説明をしていきたいと思ってるんですけれども、まあ、ツインオンの回転モデルらしくですね、ディスプレイはこれ14インチです。驚愕縁、すごく驚愕縁ではないですけども、やや驚愕縁で、光沢タイプです。まあ、大体ツインオンパソコンってタブレットでも使える製品が多いし、まあ、映像を見たりすることが多いので、こういった、まあ、光沢タイプが多くなってます。で、気になるスペックなんですが、まあ、ライゼンの上位モデルがライゼン7 4700U で、下位モデルがライゼン3の 4300U とというですね、コストパフォーマンスの高い、価格の割にはものすごく性能の良い、CPU を搭載しています。でメモリーはですね、全モデル 8GB で、ストレージがですね、モデルによって512、下位モデルは256というふうになっています。で、まあ、実際に僕ライゼンを搭載したパソコンをちょっと他のメーカーの製品ですけれども使ってるんですが、まあやっぱり価格の割には早いんですよ。なので特にですね、コスパを求める方、予算があんまりないけれども高性能なモデル欲しいよという方には、やっぱりライゼンを積んだモデルは魅力的ですよね。はい。で、ちょっと気になるのがですね、まあバッテリー駆動時間なんですが、カタログ値でですね、バッテリー駆動時間は11時間しかありません。なのでやっぱりそこを考えても持ち出しには向かないですよね。で、ちょっと後で説明しますけれども、バッテリーもちょっとモードを切り替えるともっと時間短くなるので、やっぱりですね、持ち出さない使い方に向くモデルなのではないかなというふうに僕は思っています。はい。で、今これがですね、ベンチのスコアなんですけども、約まあ2500ということでですね、これ Core i7 の 7700K よりも上です。これ、デスクトップ用の CPU かな、ちょっと世代古いんですけども、結構高性能な CPU よりもかなり上ということで、まあ十分以上に快適に利用できることはもう間違いないと。まあ僕が言うまでもなく、ライゼンの最新モデルって全部もう超高性能だということは分かってらっしゃる方多いので、で、魅力なのは超高性能が魅力なんですけど、それ以上に魅力なのはやっぱりその性能が手頃な価格で買えるということですよね。はい、はい。で、こちらですね、マイ ASUS というですね、専用のユーティリティがあります。で、こちらでですね、このバッテリーヘルスチャージングという機能があって、バッテリーをですね、まあ、フルキャパシティモード、バランスモード、マックスライフモードというのがありまして、マックスライフモードだと、本来の時間の6割しか使えないけれども、すごく長持ちすると。へたらないと。で、バランスモードは8割だけれども、かなり長持ちすると。フルキャパシティモードは、まあ、おそらく500回とかでだいぶへたってくる充電、モードなんですけれども、その代わり長時間使えると。で、ちなみに、カタログ値の駆動時間11時間なんですよ。で、僕、カタログ値11時間ってことは、大体使えるのは7時間ぐらいかなと思ってます。ですから、それをマックスライフモードで6割にしちゃうとですね、まあ4時間から5時間いかないぐらいで切れちゃうというので、やっぱりバッテリー駆動時間がですね、もうちょっと長いといいなと、これ同時に、レビューしてます。ちょっと先にアップしましたけれども、ZenBook 14 は21時間ですから、ちょっと比べるとバッテリー駆動時間が短いなというのが気になりました。重量が重い割にですね。で、さらに、これがですね、一番ちょっとネックなんですけれども、充電がですね、専用の端子なんですよ。で、パワーデリバリーで充電できないというのがですね、ちょっと USB Type-C 端子あるんですけど、僕は試した限りでは充電できませんでした。ただし AC アダプターの相性かもしれないので、まあ、最終的にはメーカーのですね、公式な回答をご確認いただきたいと思うんですが、基本ついてくるのは専用のアダプターというのもですね、ちょっとがっかりだなというふうに思いました。はい。で、次に拡張性をチェックしていきましょう。こちら側にはですね、USB Type A ですね。通常サイズの USB 端子。で、こちら側にもですね、HDMI と Type A と Type C 端子。それからですね、イヤホンとマイクの、端子がついてますね。さらに、こちらにですね、マイクロ SD カードスロットというふうに、まあ、端子類はほぼ十分じゃないかなと。まあ、さっきも言いましたけれども、充電がちょっと専用なのがちょっと残念ですけれども、あとはまあ、できれば Type C がもう一個あった方がいいかなぐらいですけれども、まあ拡張性は十分だというふうに思います。で、気になるのがですね、まあ通信なんですけれども、もちろん Wi-Fi 6にも対応してますから、長期的にも安心して利用できるかなというふうに思います。で、一番ですね、僕がちょっと気になっているのは、このタッチパッドについている指紋センサーなんですが、ダイナブックなんかもですね、このタイプを使っているモデルあるんですけど、僕ね、これあんまり好きじゃないんですよっていうのは、ただでさえそんなに大きくない指紋センサーの、ここが使えなくなっちゃうんですよね、指紋センサーとして。で、やっぱりこの辺にですね、専用の、まあどこでもいいんですけれども、指紋センサーをつけてほしいなと。さらに顔認証これないんですよ。で、
このモデルですね、タブレットとして使うことも多いので、いろいろなこう逆 L 字のモードとか、そうやって使ってる時には指紋センサー使えなくなっちゃうんで、やっぱり顔認証欲しいですよね。ということで、そこがちょっと気になるなというふうに思いました。 IR カメラを搭載してほしいなというふうに思いました。はい、でキーボードなんですけれども、まあ打ち心地はですね、まあ結構良かったです。ちょっとすいません、変な音出ちゃってますけれども、打ち心地はまあ上々でした。ただ、キーピッチはですね 18.7mm、 ほぼフルピッチ、 0.3mm、フルピッチには足りませんけれども、まあ十分かなと。でキーストロークは 1.4mm、 これ全ブック14も一緒なんですけども、あと 0.1 から 2mm、 3mm ぐらい欲しいなと思いますが、まあ打ち心地はそんなに悪くないです。で結構面白いのはこれですよね。はい、この黄色い、まあこれデザインなんですけれども、枠で囲んだエンターキー、これ大きくて打ちやすいと思います。で、まあ、この黄色はもうデザインで、もう好みはもう皆さんがどう判断するかというところなんですが、まあ僕はこういう派手なのちょっと嫌いじゃないなというふうに思ってます。ただまあできればですね、やっぱり本体横ギリギリまでキーボード持ってきてほしいんですが、やっぱり端子類とのですね、バッティングして高さ的にですね、これ薄いので2in1ですから回転させて薄く使いたいので、まあ、設計上難しかったということだと思います。まあキーボードはメインマシンとしても十分に合格かなというふうに思ってます。はい、2 in1 360度回転式の魅力はやっぱり僕は結構手書きにあると思っていて、まあ、手書きができないんだったら買う意味あんまりないかなと思ってるんですが、今回ですねペンはワコムのバンブーインク3種類持ってきてみましたけれども、まあこれちょっと古いモデルも入ってますけれども、バンブインクシリーズで利用することができました。書き味もまあ悪くないというか、まあ上々ですよね。はい、サラサラとスムーズに書けます。はい、まああとはペン先の種類とかはワコムのいろいろと選べますから、まあお好みに合わせて使っていただければと思うんですが、反応は悪くないですよね。これ多分ですね、いろいろなアプリを手書きしたときに、そこで結構このライゼンの高速さが効いてくると思うんですよ。なので僕が買うなら迷わず上位モデルを選びます。特に手書きがしたいからなんですけれども、性能がちょっと弱いとですね、プアな性能だと手書き遅くなりますので、まあ上位モデルをお勧めしたいなというふうに思っています。はい、ワコムのペンでもこのようにいろいろ書いたり消したりできます。で純正のペンも発売されると思うので、もちろんあの安全策を取りたい方はそちらを買っていただければと思うんですが、ワコムのペンでも対応しているかどうかを確認して買えば、まあ価格的におそらく安い、どうですかね、ASUS の場合はワコムより安いかもしれません。まあそこはちょっとご確認いただきたいんですけれども、まあ、ペンで入力も快適にできるというご紹介でした。 VivoBookフリップ14なかなか魅力的ですよね。ただちょっと個人的には重いかなと思ってます。もちろん14インチなんでこれぐらいの重さは仕方ないかもしれません。どちらかというと毎日持ち歩くというよりは机の上に置いて使うという方にお勧めしたいと思います。